どうもフィッシャーズシルクです。どうもフィッシャーズマサイです。有名なんじゃないですか。一生に一度しかこう開くことのできないサイトみたいな、僕たちが仮説を立てました。 IP アドレスが違えば開けるんじゃないかと。 Mac をちょっとお借りしてるんですけどね、操作に一貫性慣れてないもんで、わけがわかんないね。これ Wi-Fi を数個用意すれば、 Wi-Fi A、Wi-Fi B、Wi-Fi C であれば、まあ IP アドレスというものが違えば、今回この一生に一度しか開けないサイトは開けるんじゃないかと。要はです、 Wi-Fi A、Wi-Fi B、Wi-Fi C で3通りで開くことができると。同じ端末で。俺これは多分ね、結構有力な情報ということを、しかもこれ見つけたの僕じゃなくてマサイ君だったんで、うん、ありえなくね。一生だからね、無理だからね。スルーしないで。まずじゃあここ今 UM にいるんで、 UM の回線で俺らもう端末普通に開いてるんだよね。ただ何回も開けるっていうのは最近になってあれと、うん、そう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 、いけんじゃねえかなと、うん、ちょっと案が生まれたんで、はい、ということでね、こちらが、LIFE というやつです。こちらは一生に一度しか開けないんですけど、これを今日は数回開いてやろうという僕らからの喧嘩でございます。選択肢、究極の選択肢があります。それに応えていくというやつなんですけど、何度も何度もゲームみたいに選べないですよと、そういうことを教えてくれるんですけど、今回ゲームみたいにいっぱい選んでみたいな。 A 選ぶのと B 選ぶのと選ばないの。ああ、なのでこの3通り全部やってやろうと思います。見たい人だって見る。見たいでしょ、ね、こちらの今いる UM の、IP アドレスを使ってまず開いていきたいと思います。 LIFE。 人生における重大な決断はある日突然やってくる。あなたはどっちを助けますか。で選びます。助ける方を選びます。はい、母親、見ず知らずの子。3秒、2秒。では母親選びます。大丈夫かな。やった、あなたの母親が助かりました。見ず知らずの子供が死にました。きついな、なんかチャイルドダイって書かれるの嫌じゃない、うん、今の A の選択肢は、自分の母親を助ける代わりに見ず知らずの子供をそのまま電車に消し飛ばされました、うん、消し飛ばされた。再更新すると、2度目はありません。ですけど2度目ありません。嘘です。あんまり言うないけど、自分の母親1回吹き飛ばします。はい。次は事務所のじゃなくて、僕の iPhone、 こちらのテザリングでいきます。今僕の iPhone とテザリングを行いましたので、持論ではいけてる、うん、さあこれで僕の IP アドレスを使ってるので、絶対にクソガキを助けられるはず。いけ、繋がりました。今マサイの携帯、携帯回線。ただマサイの携帯回線では一度他の PC で繋いであります。そうだね。もしこれで繋げたらね。後ろクリック。マイバナー。履歴が問題なんじゃなくて。クッキーなの。だってそうしたら、そこ消して IP アドレス変えたら。もしパソコンが、確かにページを開いたっていう形跡は残るんだけど、回線が違うだけであって、でもその履歴が残ってるとこうなってしまうんではないかっていう、うん、仮説を立つ。そう、今度はその何も残らないモードにしてやってみたら、じゃあできるんじゃないかっていう。 IP アドレスも変わってるし、うん、マイバナス。何をもってこのサイトは1回開いたら2度目はダメっていうことになってるかっていう、そこさえ分かれば、初めてつなぐ IP アドレスでシークレットモードでやって、履歴も何もまっさらな状態でやったらいけんのか。マサマサ、現状回線が使われている場合なら、グローバル IP アドレスは相手のサーバーに行ってるんだよね。だから、うん、この一生に一度しか開けない方に母体にも行ってる。そう、伝わってて、この回線だったら開けないっていう話、うん、俺のパソコンで行けたら、問題はサーバー、その IP アドレスじゃなくてパソコンの何かなんだよね、うん、ブラウザの問題じゃなくて、そのそうだね、うん、履歴とか見たよっていう情報、これクッキーって言うんだけど、見たよっていう情報を残すんだけど、うん、それも全部無効にしてもこうなってしまって、いくぜ。はい、マザー。ここまで来るとなんか、最初に牛が出てきて、次にマザー出てきて、なんか俺らにマザー牧場って言わせたりMacBook Air はちょっとインターネットエクスプローラーが嫌がらないんで、ちょっと僕のこの Windows パソコンのインターネットエクスプローラーを
使って Chrome でサイト開いたんで、次はインターネットエクスプローラーで開くというちょっとサファリ、Chrome、Firefox で開いてダメでした。インターネットエクスプローラーでこっちで2度目を測ると。1回目は Google Chrome でやられてるんで、じゃあ行きますね。さっきは Google Chrome で開いたので無理だったので、2度目はインターネットエクスプローラーで開いたらいけるはず。さあ行くぞ、レディーゴー。きたー、きたー、2度目だ、2度目だ、きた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 、2度目だ、きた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 、子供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 助かれ、よっしゃ子供助けたぞ。どっちも死んだー、どっちも死んだ、くそ。とりあえず今ちょっとごめんなさい、画面キャプチャーしてない方のパソコンでやった結果、2度目いけました。で A のお母さんを助ける戦法とどちらも今吹き飛ばしちゃったんだよ、うん、で A と C はできたから B の子供を助けるの選択肢、ちょっと待って、 Google Chrome とインターネットエクスプローラーだったからこそいけたのかなと。だから回線じゃなくて、そうか、だから Windows しかいけないんじゃない。まあそんなことはないかもしれないけど、今のところ今見た、書き換えられてた。今ちょっとマサイ君がピョロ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 いじってみて気づいたことがあって、 Google Chrome で俺母親を助けて2度目はありませんってなったじゃん。さっき俺が1度目に調べて2度目はありませんってなった時は母親がいたんだけど、 Google Chrome で今君が調べた瞬間、子供も母親もいない2度目はありませんだった。だから書き換えられてる。はい、さっき Google Chrome で開いた時はまあ母親、2度目はありません、母親が出てきたんですけど、インターネットエクスプローラーでどっちも死なせてしまい、どっちも死なせた結果、2度目はありませんってなった時は母親も子供も絵で出てこないんですよ。要はこれ今 Google Chrome で開いてるんですけど、 Google Chrome で開いた時は母親が出てきて2度目はありません、インターネットエクスプローラーはどっちも出てこない2度目はありませんだったんですけど、最後にやったインターネットエクスプローラーの履歴が多分こっちに映ってるんですよね、 Google Chrome の方にクリックすると、ほらどっちも出てこないんですよ。 Google Chrome で最後に開いたのは母親を助けたはずなのに、インターネットエクスプローラーの記録がこっちに記録されてる。 B のパターン、子供を助けるパターンが見せれなかったです、ごめんなさい。一生に一度ではないということは、僕たちがとりあえずちゃんと動画でも Chrome とインターネットエクスプローラーっていうなんか隔たりがあるのかね、多分他のサイトとインターネットエクスプローラーはちょっと違うんでしょう。細かくはね、全くそのこら辺のなんか専門分野のものは別に知識としてないんでわかんないですが、そのインターネットエクスプローラー以外のブラウザで開いた時のやつはインターネットエクスプローラーに反映されないのに、インターネットエクスプローラーでの結果は他のサファリとか Firefox、Google に多分反映されるんだよね、うん、僕らもちょっと詳しくなくても誠に申し訳ないんですけど、わからない。一生に一度しか開けないサイトを僕は同じパソコンで2回開くことができます。できればチャンネル登録よろしくお願いいたします。なんだよこの終わり方。動画見てくれてありがとう。説明欄の方にセカンダリ、ツイッター、おすすめ動画いろいろとあります。チャンネル登録よろしくお願いします。せーの、アデュー。はい、OK でーす。